オーグでございます。ご利用のお客様、こちら車掌の方までお知らせください。今乗られた方どちらまで？終点まで。はい。後ほど伺います。はい、すみません、こちらお持ちになってください。ありがとうございます。
三好病院前、三好病院前でございます。三好病院前、お知らせなければお願いいたします。次は池田新町、新町でございます。発行いたしました乗車券は、途中でお降りの場合も差額分の払い戻しがいらっしゃいますので、あらかじめご了承ください。次は淡池田バスターミナル、淡池田バスターミナルでございます。ここまで書いておきますわ。はい、このバスは引き続き、川口経由門司行きとなります。お客様乗降のためしばらく停車いたします。しばらくお待ちください。1、2、もう1行きましょう。
スは川口経由門司行きでございます。失礼いたします。こちらまでございますか。これまで
川口団地前でございます。刈谷でございます。歩け。大丈夫。ありがとうございます。まもなく刈谷谷でございます。お知らせなければ通過いたします。
8月の10日まで、実施いたしておりますので、引き続きご支援ご協力のほどよろしくお願いいたします。以上お知らせでした。お知らせなければ通過いたします。次は川モ谷でございます。左オーライ。大月橋停車いたします。そんな言うておられたら、またひょっとしたらこれで来るかもしれんけん。また乗ったってください。引き続きどうぞ。はい。はい、どうぞ。はい、閉じ目おらい。はい、お待たせいたしました。次は小川谷でございます。これより先道幅が狭くなりますので、対向車等で急ブレーキする場合ございますので、十分ご注意ください。
お客様バス停の方でお待ちいただければと思います。恐れ入りますが、バスの到着までお待ちください。なお撮影に関しましては、他の交通がございますので、左右には気をつけて、撮影の方していただきますようお願いいたします。ご使用になられました乗車券は、そのままお持ちください。降りの際に車掌の方にお見せください。ありがとうございました。はい、どうぞ。